第12回開会じゃ。本日は追加避難訓練。訓練開始。上階へ全力移動じゃ。避難経路、確認中にゃ。点呼を取る。返事のない。わしはここじゃ。避難完了しておる。呼ばれた気がしたので戻る。社長、集合場所は違うにゃ。では、本部をここに移す。上階の点検は、私が行くにゃ。全員の無事を確認した。本日の訓練終了。3回。